はい、どうも皆さん、こんにちは、ツンツンです。新パック来ました。サイバネティックリベリオン。サイバネティックリベリオンね。こちら来たので、紹介していきたいと。まあ、レビューね、していきたいと思います。まあ、ざっくりと10分ちょいぐらい ?15 分かからんぐらいみたいなのを想定してますんで、よければ、ラジオ代わりに、まあ、もう画面閉じていただいてもね、想像できるようにお届けしていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。で、いくつかテーマ来ました。サイバードラゴン、あとエイリアン、マーメイル、クリストロン。で、そのあたりかな。まあ他にも一応氷結界とか一応来てるは来てるんですけれども、ジェムナイトとか幻獣機の新規とかも来てるんですけれども、まあメインで、強化されたテーマっていうのはこのあたりなんかなと思います。じゃあ、早速サイバードラゴンから入って、エイリアン、クリストロン、あたり見ていって、マーメイル見ていってからの、まあ他、こんなカードもあるよみたいなのを紹介していこうかなとは思っております。まずサイバードラゴンなんですけれども、来た、新規2つあります。サイバードラゴン、ごめん、サイバーツインドラゴンとサイバードラゴンと2つ来てます。まあこのサイバードラゴンはようやくっていう感じですよね。やっとエボリューションバーストできるっていう。でこのサイバードラゴンなんですけれども、やっと来ました。相手フィールドのみにモンスターが存在する場合、手札から特殊召喚できるっていうね。この前来た、トゥーンサイバードラゴン涙目っていう、もう役割一瞬だったっていうね。まあ、あいつはね、ただトゥーンとして生き残る道があるっちゃあるので、そちらを期待したいところではあります。ただ、僕はトゥーンブラックマジシャンガール1枚も持っていないので、トゥーンは組むつもりは、ありません。で、サイバードラゴン来たのと、あとこれですね。サイバーツインドラゴン来ました。で、ここを融合素材で一応サイバードラゴン指定できているから、フュージョンリザーブでサイバードラゴンサーチできるっていうところとかは、新しくいいところかなと思います。で、融合召喚でこのサイドラサイドラでしか、召喚できない。で、このカードは一度のバトルフェイズ中2回攻撃できるっていうね。攻撃力2800、守備力2100。もうこんなん見たら考えることはそんなん一つやんっていうね。コンセントレート。まあ局所してコンセントレートするデッキかなと思います。一応あと融合順位生物光でですね、こいつ光属性じゃないですか。でサイバードラゴン特集からの融合順位生物光、通常召喚からの、融合順位生物光の効果で、ここ融合もいけるんちゃうかな。多分いけるよねっていうふうに思います。なので、普通に沼地からの、ルートとかもあるけれども、そういう順位生物光のルートも一応あるっちゃあるっていうふうな感じだと思います。まあ悪くはなさそうです。で、次来たのがエイリアンです。エイリアンは、こいつ、エイリアンモナイト。こいつめっちゃ強いよね。だから1年ぐらい前とかから、こいつ欲しいな、欲しいな、エイリアンの環境の時から、こいつ欲しいな、欲しいなっていう風なのが、ちやほやと言われていたと思うんですけれども、こいつとゴルガーが来たんですよね。アンモナイトは召喚成功時に、墓地のエイリアンをサルベージして、特殊召喚できるんですよ。で、まあ一応デメリット効果で、その効果で特殊召喚されたモンスターはエンドフェーズに破壊されるっていうのがあるんだけれども、すぐにシンクロとかそういうのしちゃえば問題ないんで、ただただ釣り上げる強いやつって感じです。でこいつ星1なんで、星4と釣り上げると何ができるかっていうと、こいつ空飛びでゴルガーになることができます。アンモナイトと、エイリアンモンスター1体以上でのシンクロになるんですけど、一旦にしろフィールドの表側表示の魔法トラップ全て任意の数だけ、戻してですね、手札に戻すんですよ。でその後手札に戻ってきた数だけフィールドの表側表示モンスターに A カウンター乗っけます。これね、何が強いかっていうと、強化蘇生とか使い回しできるんですよ。例えばゴルガーシンクロに出します。じゃあ例えば分かりやすく言うと、相手ターンに A 細胞で、パーンって A 細胞組み換え装置でね、相手のモンスターにカウンター乗っけるじゃないですか。でエイリアンテレパスっていうのがおるんですよ。そいつを墓地に落とします。で次のターンに A 細胞組み換え装置、墓地の A 細胞組み換え装置を除外してエイリアンモナイトをサーチできます。 A 細胞組み換え装置はカウンター乗っけつつ墓地壊しつつ除外してサーチできるっていうね、一石三鳥のカードなんやね。でそのパワー化があるんやけど、それでエイリアンモナイト取ってくるじゃないですか。でアンモナイト召喚って言って召喚すれば、さっき落としたテレパスを釣り上げて、特殊召喚できるんですよ。でエイリアンテレパスの効果っていうのは、一旦に一度 A カウンター1枚取り除いて魔法トラップ破壊なんですよね。だそれで後ろ破壊して、でその後にシンクロします。でゴルガー出します。で、強化蘇生使ってテレパス出します。でテレパスでもう1枚破壊と。でさらにですよ、その後に強化蘇生を、そのテレパスを蘇生させた強化蘇生をゴルガーの効果で手札に戻して、強化蘇生また使い回し次のターンみたいなことができます。ただねこれ今こういう風に言ったんだけど、ぶっちゃけ
テレパスおるやん。テレパスをさ蘇生させて後ろなんか触りに行ったらそのタイミングで狡猾とかエネコンとかカナディアとか踏みそうちゃいませんってちょっと思ってはいます。だからみたいな感じでは思ってるんだけど、まあまあぶそうなんよね。そこがまあ悩ましいから。でもだからつって今後ろが熱いワナビっつったらサブテラーやん。サブテラーそんな待ってくれないぜっていうカナディアとかさしてくると思うんやけど、まあおそらく相手はそんな待ってくれないと思うんだよな。だからちょっと怪しいっちゃ怪しいです今のもね。まあ一応そんなんがありますって感じです。で、ゴルガーで強化蘇生とか、使いますことができます。で、一旦に一度フィールドの A カウンター2つ取り除いて相手フィールドのカード1枚を対象として、そのカードを破壊するっていう効果もあります。だからゴルガーは普通に強い。だからエイリアンは強化されたかなと思います。まあ、どうやってカウンター乗っけるかっていうところの問題があるんやけど、まあとは言ってもよ、とは言っても戦闘めっちゃ強いからエイリアンで、破壊でしょ。つまり墓所すれば破壊耐性なくなるから相手だから破壊耐性なくしてからゴルガーをガーンみたいなのとかがいいんじゃないかなと思うから、スキルは墓所で考えてます。っていうのがエイリアンの強くなったところかなと。あと一応ねドックっていうのが追加されてるんですよ。エイリアンドックかな。エイリアンドックこいつは特殊召喚成功した時に表側表示の相手フィールドのカードモンスターに A カウンター2つ乗っけるんですよ。要は A カウンターどうやって乗っけるっつった時に A カウンター A 細胞組み替え装置に乗っけてない時に相手プレイング分かってきたら乗っけづらいよね。でもこれ能動的に乗っけることができるからそこはいいんよ。ただ星3なんよ。星3だからどうすんのかなこれと思ってます。星3やし、っていう。で、一応こいつ特殊召喚するルートが2つあって、まあ1つは強化蘇生、強化蘇生経由で蘇生させたら星4になるからめっちゃいいよね。で、もう1個はエイリアンが召喚した時にこいつ手札から特殊できるよ。だから最初初動多分そうなることが多いと思うよね。 A 細胞で落としてなかったら。まあただ能動的に乗っけれるっていう点はすごくいいから、まあ普通に採用していいカードやとは思います。っていう、3つ追加されました。エイリアンもないと、ゴルガードック、そんな感じです。まあエイリアンはちょっと回してみたいなと思ってます。次クリストロンですね。クリストロンはまあまず、シンクロのところから紹介しましょうかね。一応クリストロンっていうのは相手ターンにもシンクロできるモンスターなんですよ。それで相手ターンにもシンクロして、そのシンクロしてきたモンスターが効果強くて場を荒らすとか、まあそういうところなんだけど、まあぶっちゃけそんな強いシンクロモンスター実装されてないっていうのが現状っちゃ現状ではあります。で、一応こいつはグリオンガンド中段2体以上っていうね、制約があります。中段2体と、それ以外のモンスター1体で3体でのシンクロになります。最低で星級なんだけど、このカードがシンクロ召喚に成功した場合、そのシンクロ素材としたモンスターの数まで相手のフィールド場の、ごめんフィールド墓地のモンスターを除外できます。だから破壊じゃなくて除外っていうのがめっちゃ強いよね。だから効果自体はステータス3000/3000で化け物なんよ。ちょっと出しづらいっていうだけで。で、シンクロ召喚したこのカードが戦闘効果で破壊された場合、除外されている、自分または相手のモンスターも、選択できます。自分フィールドに特殊召喚できます。だから、まあ、磁石っぽい感じをね、ベルセリオンみたいな感じで除外した後に、まあ、後ろ触れないけど破壊されたら、除外ゾーンのモンスターを特殊できるっていう風な、なかなか強いモンスターです。うん、だからこいつは普通に、クリストロンの、まあ、エースモンスターですよね。で、もう一体来ているのがこいつです。アメトリックス、こいつは星5なんですよ。だめっちゃ出しやすい。こっちの方が出しやすい。で、しかもステータスも悪くなくて守備、1500の攻撃力2500なんよ。デーモンの召喚より守備300高いっていう、まあステータスは高いよねっていうまあシンクロ召喚に成功した場合、相手フィールドの特殊召喚された表側表示モンスターすべて守備表示にします。だから相手ターンに表示形式パンパンパーンって変更できるんですよ。だから防御になるっていう。だからシンクロ軸なんだけど、クリストロンが、ただモンス多くなりがちなんやけどさ、こいつがいることによってなんて言うんだろう、防御になるからこいつ普通に強いかなと思います。だからクリストロン使うんだったらこのカード結構2か3か分かんないけどは積みたいカードかなと思います。まあ普通に守備表示強いよね。ただ守備にした後にこの2号打点どうやって抜いていくねんっていう問題があるから、まあスキル粉砕とかになるのかな分かんないけど、でもまあまあまあそんなんです。ちょっとまだスキルまでは考えるには至ってないですね。には至ってないってかっこいいな言い方。はい、じゃあクリストロン、どんな感じの、じゃあシンクロ以外のカード来てるのかっていうと、まずこいつ、サルファフナー、こいつ普通に強いっす。
ですね、星5なんで通常召喚は基本しないと思ってもらっていいんじゃないかなと思います。こいつはですね、あの手札から墓地にある場合に、手札からこのサルファフナー以外のクリストロンを1枚捨てて守備表示で特殊召喚できます。だこれがやっぱ強くて、あの墓地にある時いけるよね。だ墓地からの特殊ができるっていう点がめっちゃ強いです。で、その後自分の場のカード1枚破壊しないとダメなのよ。だからそういう意味で、なんじゃんこいつ出した後に破壊しないといけないんじゃんってなるかもしれないんだけど、こいつ自身破壊できるよ。でそれが星1のあのカード1の効果なんやけど、2の効果あって、フィールドのこのカードが戦闘効果で破壊された場合にデッキからクリストロンモンスター1体を守備表示で特殊召喚できるよ。これね、あの星とかも何も制限ないよ。クリストロンって書いてるモンスターだったら何でもいいんですよ。だからつまり何が言いたいかっていうと、墓地からこいつを蘇生させることができたら、手札のクリストロン1枚切ってデッキから好きなクリストロンに入れ替えて特殊できる、召喚権使ってないっていう状態を作ることができます。まあこれ1と2の効果それぞれ単1制限あるんだけどね、さすがに。だからこいつがめちゃくちゃ強いです。めちゃくちゃかどうかわかんないけど普通に強いと思います。で、自分自身破壊できるっていう点だから、こいつがまあエンジンっていうか好きなカードをリクルートできるっていうところがすごくいいかなと思います。で他に来てるのはシトリーかな。こいつです。シトリーがこいつ星2のチューナーなんですよ。星2のチューナーでこいつ強いですよ。普通に相手のメインフェーズかもしくはバトルフェーズに、チューナー以外の自分の墓地のモンスター1体を蘇生できるんですよ。効果無効にして、で特殊召喚墓地から釣り上げることできるんやけど、その後にそのモンスターとこのカードのみを素材として機械族モンスターしか無理なんやけど、シンクロモンスターをシンクロ召喚します。でそのシンクロ素材のモンスターは墓地へ行かず除外っていう風に、まあ要は使い増しすんなよっていう話なんだけど、ただこいつ相手ターンにシンクロできるよね。それが強い。でチューナー星2っていう、しかも可愛い、もうこいつは強いと思いますよ。まあ墓所にめっちゃ弱いけど。で星2と星3釣り上げたらシンクロでこれアメトリックス作ることができるよね。だからそれで全員守備表示にできるっていう特殊召喚されたモンスター、特殊召喚されてない通常召喚のモンスターで25の攻撃力超えてくるやつなかなかいないからね、っていう感じです。でまだ来てます。SR からはスモーガー、こいつ強いっす。こいつさっきは強いしか言ってないんやけど、まあまあまあ普通にあれですよ、強いですよ語彙力ね。あの自分の場の表側表示モンスターを1枚を破壊して、デッキからクリストロのチューナーを特殊召喚できます。でこれ何かっていうと、まあ、あちなみにあと1個デメリット効果あって、ターン終了時まで機械族しかエクストラデッキから特殊召喚できないんやけど、要は自分の場の表側表示モンスター、表側表示のカードですねを1枚破壊してデッキからクリストロンって書いたチューナーを特殊召喚できるんですよ。だからこれでスモーガーで例えばシトリーとか特殊召喚したら、星5シンクロできますよね。でスモーガーで例えばギアタウン割ったら、リアクターも出てくるんよ一緒に。リアクターと2体並んで横に、でシンクロしてもいいしそのまま攻めてもいいし、まあシンクロするやろね多分知らんけど、っていう風なことができます。なのでスモーガー自体はギアタウンとかそういう割っていく、割ることに対してメリットが出てくるものに対してすごく相性いいとは思いますって感じです。で一応星2じゃないカード2の効果もあって、墓地のこのカード除外してデッキからクリストロンマホトラップ1枚手札に加えるという効果もあるんやけど、今回来てないんじゃないかな。はい。であとはですね、ローズニクスっていうのも来てます。さっきのスモーガーと同じ効果です。基本的に表側表示のカード1枚を自分フィールドのやつ破壊して、クリストロンチューナーを特殊召喚できると。でこいつただ星4です。さっき星3で星4だったんですよ。ちょっとまあシンクロ先が変わってくるかなっていうところではあります。で、こいつ星2の効果は今でも使えます。墓地のこのカード除外して自分フィールドにトークン1体、特殊召喚できます。ただこのトークはリリースできないって感じなんですけれども、ですね、1と2どっちかしか使えないよこのカード目の効果だから、例えばこいつでシンクロしてそのすぐ後に星2の効果使う、星2っていうかまあカード目2の効果使うっていうのはできないので注意が必要です。で、あともう一個、ちょっと壊れてるカードがあって、壊れてるって、まあクオンってやつがいるんやけど、あ、こいつですね、なぜノーマルなんだっていうね、このクオンチューナー、星1チューナーです。さっきの星2だったじゃないですか、シトリーが。で、こいつ星1です。で、
相手のメインフェーズおよびバトルフェーズに発動できる、こいつチューナーですね。で、手札からチューナー以外のモンスター1体を効果を無効にして特殊召喚して、そのモンスターとこのカードのみを素材として機械族シンクロモンスターを1体特殊召喚、シンクロ召喚できますっていう風な感じなんですけど、これ星制限ないんよね。だから機械族の、シンクロモンスターを、シンクロしないといけないっていう制限はあるにはあるんだよ。あるにはあるんだけど、これ別にあのでかいのドーンみたいな感じでも出せるんよ。だからこいつ普通に強いと思います。で、墓地をくれるしね。で、あの星6の機械族って言ったら、あのあれインゼクトロンパワードでしたっけ。あの要は戦闘破壊とかシンクロ召喚されたターンに戦闘効果で破壊されなくて自分が受けるダメージ全てゼロになるっていう機械族のモンスいるじゃないですか。あのでっかい壁、あれを相手ターンにボーンって出すことができるんですよ。あのこいつとこいつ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 と合わせれば、サルファフナーと合わせればそれができるんですよ。で、要はそのターン、あの相手にコントロール出しされなければ耐えれるし、相手の攻撃、しかもこいつ墓地に送れるんよね。手札からじゃなくて墓地に送れるんよ。だからアド損しないっていう、アド稼ぐっていうねことができるから、普通にまあこいつは N だけど、 N じゃないやつですね。あのガーディアンの力枠やと思いますクリストロンクオン覚えておいてください。普通にこいつはまあ使えるカードやとは思います。で、次マーメイルですね。マーメイルはいくつか強化来てるんやけど、まあまずこいつですよね。ディニクアビス、こいつはまあ星7かな、1234567なんだ。で、あの普通にアドバンスとかすることはまあ一緒ないと思うんだけど手札からこのカード以外の水属性モンスター1体墓地に捨てて、手札から特殊召喚するんですよ。水属性ってね、なんかいろいろあの海洋とかもそうなんだけど、捨てていいカード多いじゃないですか。重装兵とかもそうだけど、だからそういうのとか、まあマーメールももちろんそうですよね。捨てて特殊召喚できるんですよね。で、あとこの効果で特殊召喚に成功した時に発動できて、デッキからレベル4以下のマーメールを1体手札に加えることができるんですよ。だからこいつエンジンになるっていう。で、さすがにあの特殊召喚はあのターン制限なくてできるけど、このサーチは単一制限あるみたいですわ、カード名効果で。ただこいつ強いです。強いとか、まあ普通にちょっと使いづらいっちゃ使いづらいかも。マーメール自体がどうなんやろね。俺はリンクスの環境でそこまで強くないんじゃないかなと思ってるのは思ってるんやけど、まあでもこいつは普通に強いカードやとは思います。どうなんだろうね、これマーメイル単体で合わせるんかな。他のなんかクジラとか水属性って結構サポート豊富だから、そこと合わせるのか、まあ出張になるのか分かんないけれども、まあひとまず、マーメイルで強いカード来てます。で、あとアビスリンデ、これねめっちゃ可愛いよ。しかもアビスリンデ、めっちゃ可愛くないこの子、普通にタイプで、こいつも普通に強くて、フィールド上のこのカードが破壊されて墓地を送られた場合に、デッキからアビスリンデ以外のマーメイル1体特殊召喚できるんやけど、これ星制限ないよね。出た、またもう星制限ないやつ。だから上級も可能なんやけど、アビスフィアーと相性いいよ。で、アビスフィアーっていうのが新しく追加されたトラップカードなんやけど、デッキからマーメイルを特殊召喚できるんですよね。で、そいつの効果無効化されるんやけど、これ次の相手のエンドフェーズ時にそのモンスター破壊なんよ。で、このカードとそのモンスターか、ちなみにこのカードが離れた時にバカラ、あのそのモンスター破壊なんやけど、このカード発動後次の相手のエンドフェーズ時に破壊される。なんでアビスヒアで蘇生したモンスターは、次の相手のエンドフェーズ時に破壊ですわ。ってなったら、じゃあ効果無効なんよねってやったら、アビスリンで効果無効になるのじゃなるんじゃないのって思うかもしれないけど、こいつの効果、特殊召喚の効果っていうのは墓地効果なんよね。だからもうアビスフィアの、効果受けてない状況での発動になる。だから、リクルートできるという。だから実質アビスフィアでこいつ釣ってきたら上級マーメール、リクルートできるっていう、蘇生制限、なんて言うんだろう、なんか変なデメリット効果なく蘇生できるっていうのが非常に強いです。だからこのアビスリンデっていうのはなかなか活躍するんじゃないかなと思ってます。で、マーメールじゃないんだけどディーバーとか来てます。ディーバー普通に強いですよね。チューナーで星2でこのカードがシンクロ召喚、召喚に成功した時にデッキからレベル3以下の海竜族モンスター1体を特殊召喚できるんですよ。だからチューナーで、星3取ってきたら星5のシンクロできますよね。で、星5のシンクロもできるし、2体並ぶからクジラにもなれるしみたいな。今までハンマーシャークやったっけ、あいつで横に並べてクジラ出してた、なんやったんぐらいの感じで、こいつめっちゃ強いです。チューナーやばいやばいっす、普通に強いと思います。はい。で、もう一つあって、その流れでいくと、
こいつ水属性で、強いんやけど、ホワイトオーラドルフィンっていうね、攻撃力2400、守備力1000、ミカドと同じようなステータスなんだけど、単一、汎用の星6シンクロなんですよ。で、効果も強くて、単一で相手の表側表示のモンスター1体の攻撃力単終了時まで下げるんですよ。もともとの攻撃力分の半分にするんですよ。半分ポイントって強くないですか。で、相手によって破壊されて墓地へ行った時に墓地の水属性除外してチューナー扱いで再度舞い戻ってくるっていう、チューナーになった星6のホワイトドルフィンドーンみたいなのができます。だから単純にね、効果自体も蘇生効果も有効だ、有能だし、まあ汎用で使わないとこの蘇生効果ないかもしれんのやけど、ただとは言ってもよ、普通にアーマード B になる、2400強いわとは思ってます。だから星6の枠こいつかなり有能じゃないかなと思います。1枚とか普通に回収しといていいと思う。2枚あっても十分使える、まあ1枚でいいかなとは思いますけど、そんな感じです。あとですね、モンスターカードでアビス、マーメイルだとオーケアビスとかかな。あといくつか来てるんですけど、マーメイル、まあ詳しく見たい方はですね、コナミさんの概要バーって見てもらったらいいんだけど、あとはオーケアビスとかかな。自分フィールドのマーメイルを1体選択してレベルの合計がそのレベル以下となるようにデッキからレベル4以下のマーメイルを2の数だけ特殊召喚で、その後にその選択したモンスターを墓地に送るっていう感じなんだけど、まあ要は入れ替えかなと思ってます。で、特殊召喚でアビスパイクとかパーンって出てきたら、それでアビスパイク効果とかっていうのも言えるしねっていうところはいいところかなと思います。使うかどうかわかんないけれども、一応こいつ来てますよぐらいかな。で、あと装備魔法で、クラーケンとか来てます。マーメイルのみに装備可能です。で、装備モンスター攻撃力400アップなんだけど、このカードついてると相手フィールド上で発動したモンスター効果無効にして、その後墓地に送るっていう強制効果ついてるんですよ。だからモンスター効果普通に無効にできるっていうのは強いところかなとは思います。そんな感じです。で、あとアビスコーンとか、アビスコーン、あ、これですね。1000ポイントマーメイルパンプします。で、セットされたこのカードが墓地を送られた時に、相手フィールドのモンスター1体を選択して墓地を送るっていう効果があります。なので、まあ使い道はいろいろあるんじゃないかなと思います。で、あと、いくつか来てるの、まあ幻獣機、ジェムナイト、その辺触ると、例えば幻獣機で来てるのはオライオン、こいつ星2のチューナーです。墓地のこのカードでゲームから除外して、手札から幻獣機を1体召喚します。これ特殊召喚じゃなくて普通の召喚になるんですよ。例えばネオスフュージョンで要はこのオライオン落とすじゃないですか。で、召喚権やべえ使っちゃってたってなったとしても、このオライオン除外してしたら、例えばテザウルフとか出せるっていう。まあでもこいつ除外しなくても正味テザウルフ、ネオス、釣り天井要はしたらいいんやろみたいな感じのことにはなると思うんやけれども、一応こいつで召喚権増やして、幻獣機ビートダウンとかもできます。両方に並べて、そんな感じです。で、あとこのカードが墓地に送られた時にトークン1体特殊召喚できます。ただこれネオスフュージョン系で出してたら多分ダメだよねとは思ってますとは、そんな感じかな。あとジェムナイトです。ごめんなさい、もしさ最低とかなんか間違ったらごめんなさい。あとジェムナイトは1個来てて、ジェムレシスです。このカードが召喚に成功した時にデッキからジェムナイトモンスター1体を手札に加えます。ただね、これめちゃくちゃ強く書いてるように見えるんやけど、これジェムナイトモンスターじゃないんよ。だからこのカード自体が弱いとは言わないです。使いようあると思う。だって好きなジェムナイトサーチできるからそれは強いわって話なんやけど、ただこいつ素材にできないよ。ジェムナイト融合のジェムナイトモンスターとしての素材にはできないよっていう感じです。だからジルコニアとかにはなれる、岩石族として。ただジェムナイトとしては扱えない。そこがすごく使いづらくて残念なところかなとは思います。はい、では心拍のレビューどうだったでしょうか。まあできる限りね、まあフランクに解説してみたつもりなんですけれども、まあまたご意見とか、こういった使い方できるよとか、このカード強いよとか、これこう間違えてるでとかっていうのがあればコメント欄ぜひぜひどしどしお願いします。で、間違えてるところとかあればね、そことかはピックアップしてまたツイッターとかでも訂正とかしたいなと思ってますので、どうぞよろしくお願いします。では、そんな感じで皆さんありがとうございました。